おじいちゃん、僕行かなくちゃ。ミニモイが危ない。リュック・ベッソン監督が実写とアニメーションを融合させて放つファンタジーアドベンチャー3部作の第2章がついに公開。アーサーと魔王マルタザールの逆襲。その3部作の幕開けを飾るのが第1作アーサーとミニモイの不思議な国。物語の主人公は両親と離れて暮らす冒険好きな少年アーサー。彼のヒーローは失踪中の冒険家祖父のアーチボルト。これはミニモイ族。おじいちゃんは彼らに会える方法を教えてもらったって言ってたけど、どうかしら。その話をするときはいつも酔っ払ってたから。僕もミニモイに会いたいな。そんなアーサーと祖母デイジーのもとにある招かれざる客が。48時間以内にご主人のサインをいただけないと、私はここからあなたを追い出さなければなりません。突然2人を襲ったピンチ。それを解決できるのはアーチボルトが隠した財宝だけ。アーサーは祖父が残した暗号解読に挑戦する。分かったぞ。見事暗号を解読したアーサーは財宝の隠し場所ミニモイの世界へ。出発時間だ。幸運を祈る。ようこそミニモイの国へ。信じられない。たどり着いたのは体長2ミリのミニモイ族が暮らす地下都市。あと2日で僕の家もこの庭も壊されるんです。つまりあなたの国が。 2.5 ミリのあんたが私たちを救ってくれるわけ。宝で土地代を払うしかない。ルビーは禁断の国ネクロポリスにあった。そこを司るのは悪魔エン。ついにその時が来た。七つの王国は私の、私たちのものだ。ミニモイの国を救うため、祖父の財宝を取り戻すため、アーサーの大冒険が今始まる。やってまえ。国王万歳。一番の武器は君の心だ。あのリュック・ベッソン監督が送る誰も見たことがないファンタジーアドベンチャー。アーサーはミニモイの国と家族の危機を救えるのか。さああなたもミクロの世界ミニモイの国へ。国はおしまい。いや、生きて愛し合っている間は何も終わったりしないよ。アーサーとミニモイの不思議な国。そして10番目の満月の夜、扉が開く。ミニモイの国は本当にあったんだ。ミニ何？ミニモイだよ。アーサーの裏庭に広がる世界で一番小さなミニモイの国。みんな起きろー。そこは身長2ミリのミニモイが平和に暮らしているはずだった。変だ。おじいちゃん、僕行かなくちゃ。ミニモイが危ない。うわー。また会えて嬉しいよアーサー王子。マルタザール、助けて。セレニア、この世界は私のものだ。ね、道分かってるの？もちろん、ここはうちの床下だ。うわー、戦闘態勢だ。出て。ミニモイの最大の危機だ。助けられるのはアーサーしかいない。この春、時空を超えた魔の手から世界を救い出せ。アーサーと魔王マルタザールの逆襲。